これまでの第三次世界大戦、アメリカ合衆国はマドゥロを拘束するためのニュースは世界中を駆け巡り、あらゆる放送を席巻していた。だが彼らの知らぬところで、イランでは長き眠りについていた獅子が目覚め始めていた。通信を遮断しろ。こんな姿を世界に見せるわけにはいかん。しましいモサドめ、奴らが裏で糸を引いている。フィレラ私がマドゥロのようにただ横たわると思っているのか。全員撃て。ありがとう、ヒーロー。世界にイラン国民の意志を見せてやる。オアナルはキーウ周辺のエネルギー基盤とドローン製造拠点を攻撃する。これにより敵の電力を断ち、生産を締め上げることができる。ただし標的はポーランド国境のすぐ近くだ。やれ、全てを灰にしろ。石油タンカーの押収はすでに始まっている。奴らが動き出すのも時間の問題だ。だが今ははっきり分かったはずだ。この半球は我々のものだ。やれやれ、イランも追い詰められたものだな。イランは膝をついた。アイアンストライク作戦前進させろ。